はい、こんにちは。心理学をもっと身近に、学術系コンサルティングのセカンダリー、幼いでございます。最近なんか絵代わりしない、自撮り動画ばっかりですいません。そうですね、今回はですね、ちょっとこう会員様特典というわけでもないんですけど、まあ特典なのかな人によってっていう感じですね、なんですけど、いつも、会員でいてくださる、方の中でですね、そういう企画、です。で、なので、なんかこう就職活動されている学生さんとか、これからそういう、方とかで、なんかこう学生時代何やったのとかって言われた時に、なんか答えられることで珍しいこと言える方がいいなみたいな価値観の人でなんかはいいのかもしれません。3月の学会なんで、まあ心理学勉強してちゃんと、学会で発表しましたとか言って、でも学術的な活動はもういいので、社会で心理学で学んだこととか少しでも生かしながら御社の役に立ちたいと思ってますみたいなこととか言いたいみたいな人とか向けだと思います。でプロの方、もう心理学の先生されてる教員の皆さんとかはいやいやなんか違うだろってお互い多分思うと思うので、重要はないと思うんですけど、多分、僕よりかこう年下のこれからいろいろな未来がある方向けの企画なのかなと思います。でせっかくでなんかこう新たに会費取るとかそういうのはなんかしたくないので、この会員向けのこの動画、会員以外は見れない動画の中で。